こんにちは、三代田町消防団、サルトです。今回は薪ストーブの取り灰の処理についてお話しいたします。近年、取り灰の処理が原因で火災が多く発生しているので、次のことを注意しましょう。灰の受け皿は不燃性のものにしましょう。取り灰の中には火種が残っている可能性があるため、直接ゴミ箱には捨てず、完全に消化したことを確認しましょう。段ボールやプラスチックバケツのような燃えやすい容器に捨てず、蓋のある不燃性の容器に捨てましょう。また、煙突火災も多く発生しているので、こまめに煙突掃除を心がけましょう。あなたと一緒に守りたい、三代田町消防団。